はい、おはようございます。おはようございます。今日はパナソニックのコモルという商品を組み立てたいと思います。はい、今コロナの影響で在宅ワークが増えてるかと思うんですけど、はい、女性でも簡単に組み立てれる在宅ワーク用のデスクになります。はい、じゃあ早速開封していくんですか。ちょっとカッターナイフ使用厳禁ってなってるんですけど、かなりがっちり梱包されてるので、上の方だけちょっとカッター入れて、ね、端っこだけは、そうですね、端っこだけちょっとカッター入れます。ちなみに金さんは、はい、こういう DIY は、はほとんどしないです。ほとんどしない、ほとんどしない。だいぶ開けにくそうですよねちょっとね、開けるの下手なんですよはい、梱包したやつを全部開けてみたところ、六角が2種類入ってました。はい、なのでこれだけでいけます。2種類入ってます。はい、9時55分組み立て開始していきたいと思います。では組み立てていきます。説明書に分かりやすく書いてるので、多分迷うことなくできると思います。はい、あと意外と部品が本当に少ないです。これだけで組み立てできるので、最初にアジャスターを取り付けます。これですね、高さ調整できるものです。ごめんなさい、言ってなかった、はい、結構重いので、立てる時とかに引きずっちゃうと思うので、はい、床で直接組み立てないようにして、はい、梱包されてる段ボールが大きいので、はい、これを引いていただいたらちょうどいいと思います。これはもう一方の側面になります。はい、アジャスター入れてました。次にこれです、ジョイントコネクタというのがあって、はい、これは、2種類ある六角の細い棒を使います。これを立てて立てます。でちょっとここに穴があるんですね、こっちとこっちに。よっ、はいはいはい、を合わせてそこにある程度は手で入れて、最後だけ手で締めたら結構思います。これでもこう立ててしまうと安定するので、はい、前を回してる時にグラグラしてやりにくいとこはないです。ここは六角で締めていきます。こうなんていうの、 L 字になってるので、長い方を立てるとここまで行くと、もう本当にかなり安定してるので、はい、次足を下にする感じで、ちょっとここでかなり引きずると思うので気をつけてください。ちょっとね、ここがね重いんですよ結構引きずりますね結構引きずります。なので絶対段ボール引いてください。重いけど、なんていうんですか、こういうの、なんていうの、こういう遠心力、遠心力ではないと思う何かを使ったらこういけます。はい、これ立てました。なんでちょっとさっきの締めれてなかったところ、これで3箇所締めれました。これでかなり安定してます。で次ですね、次は2番まで行ったので、次3番のデスクの側板、はい、側板を取り付けます。はいはい、これを逆側に取り付けます。でこれは上から合わせる方が結構合わせやすいと思うので、細い方の六角で最後締めます。はい。で、2箇所締めました。はい。はい、で、次に、上の部分を取り付けるためのデスク受けっていうのが3つあるので、これを取り付けます。はい、穴が、まん丸のやつと楕円形の穴が2つあるんですけど、うん、楕円形の方を側面に取り付け、はい、で、これは短いボルトですね。でこの時はもう一本入ってる太い方の六角を使います、はい、これもある程度手で入れて、最後に六角で締めたら使います。でちなみに今回はこの右側に壁が来るように組み立てたんですけど、はい、お好みで逆にもできます、うん、ちょっとお子さんとかいらっしゃったら一緒に組み立てても楽しいんじゃないかなと。ああ。あれですね。
あ、穴開いてますね。あ、そう、これはあのコード、パソコンとかのコードが通せるようになってます。これも意外と重いですね。本当にしっかりしてます。乗せます。で、最後に、さっきのと同じこの短いこの下にもう一箇所穴ですね。まん丸の方の穴に入れて閉めます。でもちょっとある程度入れて。先に一個だけ固定しちゃうと動かせなくなるんで。そうですね。これは残り4本なんで。あ、奥は乗ってるだけっていうことですね。配線光キャップをここに取り付けて完成です。あ、外しちゃった。はい、これで完成です。はい、すげえ簡単。すげえ簡単ですね。ありつつも20分ぐらいで。まあ、ちょうど20分。そうですね、ちょうど20分ぐらい。ちょっと編集されるかもしれないですけど、最初の長いボルトをつけるときにちょっと入りにくくて、はいはい、5分ぐらいロスしてしまったので、それがなければ15分ぐらいあれば15分になってれると思います。いいなこれ、すごいかっこいいですね。めっちゃかっこいいです、デザインも。ただ組み立てたのを運ぶときは一人では厳しいですね。そうよね、なるべく置きたい場所の近くで組み立てた方がいいですね。ちなみにお値段の方は、お値段の方は定価8万8000円です。8万8000円、はい、まあ、正直ちょっとお値段だけ聞くと正直思うかなと思うんですけど、ね、ただ本当にめちゃめちゃしっかりしてるのと、やっぱりデザインがかっこいいです、うん、色味も。なのでお値段だけじゃないものが、そうですね、それだけの価値はあると思います。ありがとうございます。はい、組み立て動画でした。ありがとうございます。